あ、始まりました。世界とつながろう。レッツグローバル教育。はい、ちょっと今日は遅れて配信スタートとなりましたが、はい、今からですね、1時間ほどお付き合いいただければと思います。今日もよろしくお願いします。お願いします。はい、よろしくお願いします。今日で12回目かな ?12 回目になりましたもん、結構。ね、いつの間にか300人メンバーが超えていまして、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。なんかまたね、イベントというか、したいなと思っていて、なんか交流会みたいなのまた企画してご案内しますので、ぜひ、よかったらご参加ください。では、早速ですが、今日の、ゲストをご紹介していきたいと思います。イギリスのスコットランドからですね、日本語教師兼ハンドメイド作家の小林ひとみさんと、子供の日本語教室主催の小田原一子さんに今日はお越しいただきました。お二方どうぞよろしくお願いします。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 じゃあですね、小林さんの方から、自己紹介をお願いしてもよろしいですか？自己紹介ですね。スコットランドのエジンバラに住んでるんですけど、2008年の6月に引っ越ししてきました。で、家族のというか、まあ、結婚してこっちに来たんですけど、この夫がイギリス人で、ちょうど2年半で最初のビザが切れて、それが先月の末だったので、ちょっとバタバタしておりました。はい。普段は日本語を教えてるのは、私の友達ですね。アメリカ人なんですけど、とか、そのお母さんとか、オンラインで教えて、ハンドメイドは、空いた時間にですね、ちょこちょこやって、オンラインのマーケットで売るっていうような感じの活動をしております。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。では小田原さんお願いします。小田原育子と申します。英国には2005年に来て、かれこれ15年ぐらいになるんですけども、エジンバラの方には3、4年前ぐらい3年前かなに来て、まだちょっと浅いです。その前はロンドンの方で住んでまして、こちらに来たきっかけはやっぱり結婚を機にこっちに来た形です。日本では、中学校の教員をしていたんですけれども、こちらに来てから、一旦教員生活は離れて、民間の企業に入って働いたりとか、そういうふうにいろいろしてたんですけれども、結果的にやっぱり教育の道の方に戻って、ロンドンの方では日本語の、日本語を教える、あと駐在の子たちに、国語の勉強を教えるっていうのをやっていて、で、エジンバラに来てからは今去年立ち上げたばかりなんですけれども、日本語話者を親に持つ、国際児ですね、国際児に日本語を教えるという、教室を立ち上げて細々やっている形です。すみません、そのはい、はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。お二人ともじゃあイギリスのスコットランドのエジンバラっていう地区にお住まいということなんですよね。はい。お二人の出会いのきっかけってそもそも何だったんですか？出会いはですね、共通の友人ですけど、私がこっちで、さっき自己紹介で抜けちゃったんですけど、まあ、今やってないというか休止している活動があって、小学校上がる前ぐらいのお子さんですね、子供対象にした、さっきの育子さんみたいな、いわゆる国際児とか駐在できてる日本人のお子さんの、自主保育のサークルですね。日本だと支援センターっていう子供の遊び場が地域にあったりするんですけど、そういうのこっちになくて、まあ、時間と曜日を決めて集まって一緒に遊んでおしゃべりしたりっていう、
そのグループをもともとリーダーでやってた方がお子さんちょっと大きくなったのでバトンタッチっていうことで私に回ってきたんですね。でその方がこちらで補習校と言われる日本人の子とか国際人の子とかが日本の学校のカリキュラムを勉強する週末のスクールがあるんですけど、そこの先生もしていて、でその先生と育子さんのお知り合いというかお子さんが補習校に行ってらっしゃるので、それで私はもともと日本で大学で日本語教師やってたので、そういう似た背景があるのでお友達になったらどうですかみたいな感じで紹介していただいて、で結構ね急速に仲良くなったというか、合ってますか？合ってます。はい、そのつながりで今何か同じ活動されていらっしゃるとお聞きしたんですが、その絵本の活動を一緒にされてるんですか？一応そう、はい、まだこれからそのいろいろやっていこうと、なんかいろいろやりたいねっていう話をしていて、でもう実はもうこっちロックダウンもずっとそのさなかなってなかなか会ってないんですよお互いが。そういう中なんですけど、もう小林さんがもう早いんです、なんかいろんな人脈を持っていてそれでなんかポンとこの絵本作家の方をがいらっしゃると、でこう連絡を取れて、小林さんの方でこう連絡を取って読み聞かせをしてくれるっていうことになって、それで今もうまさに今その最中です。その本を今私たちがそれぞれ入手して読んで、どういう形でやっていこうかっていうのを話し合っていく真っ最中ですね。そうなんですね。ちょっと今お話しそれるかもしれないんですけど、イギリスのロックダウンはどんな感じですか？どうぞ。どうぞ。もう最悪だよね。日本で報告されるのってイングランド、ロンドンを中心としたイングランド地方のロックダウンの話がほとんどだと思うんですけど、こっちのスコットランドはスカットランドで政府がまたあって、いろんな面で独自の制度があったりするので、ロックダウンもちょっとイングランドとは違って少し緩いというか、イングランドほど患者数が多くなかったりとか感染がひどくなかったりっていうのもあるので、なんだろうな、カフェとかスタバ的なああいうお店店頭で持ち帰りだけ売ったりとか、スーパーとか薬屋さんとかメガネ屋さんとか、そういう必要なお店は開いてるんですけど、それ以外はまだ閉まってますよね。学校は3月の後半から、幼稚園とあと小学校の低学年言ったりですかね、だけ再開して、それまではクリスマスぐらいからずっと閉まってましたね。2月の後半に幼稚園とかちっちゃい低学年ですかね、そこが開いたんですけど、まだ高学年は、でもこの間出て3月15日から再開しますっていう形ですね。それはいつから、年末からそうなっているっていう状況なんですか？昨年末から冬休み入ってそのまま学校開いてないって感じ。その前はどうされてたんですか？その前はなんかロックな感じでしたよね。もうトータル的になんか去年の3月にロックダウン入って、それで8月までそうですよね、8月のその新学年再開
まだほぼなかった感じですよね。なんか相手もなんか1ヶ月とか行ったかどうかぐらい、うん、で、それで7月ぐらいからちょっと緩くなりましたよね。博物館開いたりとかしたかな、人数制限しながら。そうだったんだけど、また秋休みを超えてなんかまただんだん悪くなって、もうそのままクリスマス前、うん、ぐらいからロックだ。もう ずっとなんかもうわからないですよね。いつがどうっていう、なんか、そう、だから映画館とか娯楽施設にも私1年ぐらい行ってないですね。空いてないから、娯楽施設が。患者数がすごく多くて、すごく警戒をしてるって感じなんですね、国が。そうですよね、やっぱり医療崩壊につながるっていうところがとても怖いので、そこでこう、状況を取ってるんですけど、イングランドとスコットランドは違いますね。ロンドン、イングランドの方がもう急激に数が上がったので、それをスコットランド政府の方が見ていて、多分こう来るだろうと、スコットランドの方にも。だからその前に抑えようっていう方向で、なんかこうちょっとイングランドとは違う形でロックダウンの、形も変えながらやってきてたっていう感じですね。なるほどですね。じゃあやっぱその国の中でも、なんて言ったらいいんですか、その地区って言ったらいいんですかね、スコットランド地区っていう感じですか、によってこう変わっ対応が変わっていることなんですね。そうですね、こっちは国って言ってるよね、カントリーっていう言い方カントリーっていう、そうですね。なるほど、そうなんだ。じゃあそんな中でお二人はイギリス、まあスコットランドで子育てをされてらっしゃるんですけれども、なんかこうどんな日本との違いとかって感じたりする場面やっぱりあったりしますか？ありますよね。いっぱい、はい、どうぞ。ごめん。私こっち来た時、子供が、何ヶ月だったかな、5月だから5ヶ月だったんですよ、まだ赤ちゃんで。で、なんでしょうね、日本人ってやっぱ清潔ですよね。だからこっちが期待してたその清潔度というか、その気にする程度がこっちの人格段に低いので、えって思うことがいっぱいありました。例えば どういう場面でそう、なんでしょうね。例えば日本だと子供が小さい時、虫歯できないようにすごい気をつけると思うんですけど、親御さんが。なんでしょう、さっきのプレイグループっていう自主保育のサークルって、地域の教会とかでもなんか曜日と時間決めてやってたりするんですよ。でそういうのに行くとおやつの提供とかがあるんですけど、その子供が飲むお水を入れるカップがもうそっちで用意してあって、なんていうか、それを使い回してるというか、もちろん洗ってるんですけど、でも、個人個人にあてがわれたものではないので、わーって思いながら、私は使わなかったですけど。ひっこさんはどうですか？もうちょっとね、お子さん大きいから。でも、なんかもう、そう、もうなんか慣れるしかないなっていう感じで、あー、そんな。なっちゃったかな。でもそうですね、子育て、いっぱいあります。いい面も多分悪い面も両方見れる形ですよね。なんかいい面で言うと、なんか子供に対して大人の扱いをする、日本と比べると、例えば具体的に言うと、お医者さんとかこう具合が悪くなりました、お医者さんに行きましたと、デンティスト、歯医者さんに行った時に、親がもちろん一緒に入っていくんですけど、こう本人に聞くんですよね、最初に。もうなんか、
そう、どうしたのっていうふうに言って、どこが痛いのとか、そのどんなにちっちゃくても、あの3歳の、うちの息子は3歳の時ぐらい、やっぱしゃべれるようにコミュニケーションがある程度できるっていう年頃になると、もう3歳だろうと何歳だろうと、あの本人に聞きます。なんかもう今も息子、今も9歳になったんですけど、あのかなんか無視されてる感じですよね行くんですけど、もう全然横にいるけど一切私と喋ることがなく、あのお医者さんと息子だけで終了みたいな感じも普通にあるので、そういう部分での扱い方はなんか良い感じなのかなって見てて感じがしますよね。あとまあいろんな、まあ、清潔に関してはもう先ほど言ったけど、もう慣れちゃって、なんか自分も同じような感じに拭けばいいやとか、綺麗にすればいいやと思って、ね、あのそうそうそう、ベッドティッシュとかね、持ち歩いて持ち歩くものは多分多いと思います、日本人の人の方が。日本人の母親の方もスーワイプが出てくるとか、ジェルが出てくるとかっていう、あ、でも以降あのフォローしたいのは、あのさっきの子育てに関してポジティブな面はあのバギーですね、あの赤ちゃん あの押してる人に対してほとんどの人が親切ですね。だいたいこっちから声かけなくても、うん、向こうから手伝いましょうかっていう声があのかかりますね。例えばなんかダンス上がれないとか、バスの乗り降りとか、だいたい誰かが助けてくれるので、うんうんうん、ね、あと男性もすごく積極的にあの、ね、子育て参加したりっていうのを聞きますね、まあ、あのヨーロッパの方とか、そうでもないのかなとかね。どうなんでしょうね、なんか今の日本も結構どうなんでしょう、変わってきてるっていうふうに聞いてはいるんですけど、今の若い男性の人たち、だいぶこう変わってきたのかなと思うんです。どうなんでしょうかね。もうなんかあまりわからないんですけど。私、長男が小学校卒業するまでは日本で子育てしてたんですけど、まあそうですね。育児さん、保育園に預けてた時とかはやっぱりお父さんが朝送ってくるっていう家庭もあったし、お迎えはお父さんっていう家庭もあったし、あとなんだろう、行事の参加も両親一緒にとかいう家庭もありましたけど、まあそこはちょっとみんながそうってわけではなかったですね。家庭の中で分担があったりとかってするのかもしれないですし、まあ家庭によってそれぞれだなとは思うんですけど、でもなんかパパたちも子供に関わりたいっていうのがこう感じられるような雰囲気はありましたね。うん、どうなんでしょうね、こっちも人によりますよね、うん、どうなの、こううちはすごい手伝ってくれるっていうか、もう全然、うん、今もあの今これやってるからって言って、もう後ろで絶対音立てるなよって言って、息子学校行ってないからまだ子供家にあーすごい素敵だな。なんかそうすごく思うのが、なんか、ね、イギリスってさ、一応まあヨーロッパの中にあるで、なんとなくそのヨーロッパの教育っていうのは、まあ、私とかサイさんとかいろいろ聞いてなんとなくイメージがあるんですけど、またなんだろうな、イギリスは違う独特なのかなとか、やっぱ似てるのかなとか、ちょっとまあイギリスだけだったらわからないかもしれないんですけど、その辺ってなんかわかることってあります？ヨーロッパの中でもどうとか。どうだろう、私が思うのは多分、でも多分あのスカンジナビアの方、スカンジナビア そのスウェーデンとかノルウェーとかに比べると、多分まだあの制度的に確立しているのは向こうの方が全然あの上だと思います。あの父親のもう1年ぐらい休み取れるんでしたっけ、なんかすごく子供の休みが取れるんですよね。でその取ってももう大丈夫っていう土壌がありますけど、やっぱりこっちは私の時は、まあ、会社にもでもうちの、彼は、2週間
でしたね。2週間とって、うん、それだけでした。でももしかしたら会社によるのかもしれない。どうなんだろう。制度的に何ヶ月ぐらいか取れるんです。取れるのかしら。スコットランドはどう？同じでしたよ。うちの夫も2週間です。あ、うん、へえ。じゃあそっちの方よりはもう少しこうカッと硬いというか古いというか、なんだろう。似てるというか、うん、そうですね、うん、でも2週間休めました休めたんですよね。 あと多分ごめんなさい、いいですよ、どうぞ。休みやすさはあると思います。例えば普通の普段の生活の中では、うん、例えばもう息子が、怪我をしましたとか、うんうんうん、息子が具合悪いです、今日具合悪いですって言って、うん、面倒を見る人がいませんとか、そうなった時はもう全然もう休んで大丈夫大丈夫、しょうがないねっていう、それはもう男の人に対しても女の人に対しても働いている場所では、うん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 、そこはすごく楽ですね、日本と比べると。もうみんな定時で帰るっていう感じですよね、きっと。定時で帰ることに文句を言う人はいないっていう感じではあります。なるほど。お店も大体あれですよね、なんか例えば5時閉店だったらもう4時45分ぐらいから入れない、もう閉店準備してる。店に行ったらね、お客さんだけど煙たがれる雰囲気はありますね。なるほど。そうなんだ。でもやっぱり日本はごめんなさい、一個さっきのいくこさんが言及したそのスカンジナビアの方との教育の違いについてですけど、うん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 、思いつくのは教師の社会的地位の違い、うんうん、スカンジナビアでは教育職っていうのは憧れられる、エリートの、はいはいはい、なるほど、福祉職ですよね、収入もそんなに良くないし、ほう、へー、はあ、そうなんだ。じゃあ位置づけがちょっと違ってくるってことですね。やっぱさっきおっしゃってたその産後の2週間のご主人の休暇とかは、まあ、日本も制度はあるにせよやっぱり取りづらいとか、そういう雰囲気はすごくあるので、2週間でも取れている、実際取っているっていうのはやっぱりそういう意味では、ね、進んでるなっていう気がしましたね。女性の権利とかってどうなんですかね。ちょっと どれで測るかっていうのもあれなんですけど、日本と比べたらあると思います。そうですよね。今まあいろんなニュースが日本でも出ているので、まさにあれですけど、そうですね、あると思いますけど、でもやっぱりいろいろ活動はしてますよね。女性の活動はやっぱりしてますし、まだ本当にイコールかって言ったらやっぱりまだ違いますね、企業で働いてる人たちとか。でもかなりやっぱ企業 そのトップに立つ人で女性っていうのは割合は、まあ、少ないですけど、でも普通にって言ったらおかしいですけど、全然いますね。すごい大企業のトップの人が女性だったりとか、子供3人持って家族持って働いてるとかっていうのも普通にいます。スコットランドの首相は女性ですよね。あ、そうなんだ。じゃあもう全然、もう、そうですね。多様性が認められてますよね。ここだけ見てもね、やっぱり思いますね。全然違いますよね。政治家の割合とかはやっぱり どんな感じですか？女性も同じくらいいるとか。
よかったりします。結構います。割合、多分ね、割合が面白いなって。割合とかすごく日本の政治を見ていると気にするというか、全部で内閣に何人女性が入ったとかっていう、なんかそういう、あんまりどうなんだろう、こっちってそういうのはないよね、ないよねって言ったら、あんまりこう、だからそこまでこう今日何人女性入ったっていう、いう形で見ないので、こう今聞かれてもそんなに、何人いるんだろうっていう感じではあります。でも多分まあまあ割合としては男性はまあ多いのかなと思いますけど、でも、そんなに、何ですか、フィンランドの女性の首相のお話を伺った時もおっしゃってたんですけど、やっぱりそのあんまり女性が首相になったとかいうことに対してフォーカスをしていないっておっしゃってて、それよりもその彼女が何ができるのか、政治家として何ができるのかっていうことに焦点が当てられているから、なんか日本でその女性が首相になったっていうことがニュースになっていること自体なんでなのっていう風な認識で受け止められているみたいな話を伺ったんですけど、まあフォーカスするなんか女性がっていうところにあんまりフォーカスしないっていうことですよね。それよりもどんな政策をしてどんなことができるのかっていうところに焦点が当たっているっていう感じですかね。なんかその選挙行く率っていうか多いんですか、関心みんなある感じなんですかね、国民は。選挙とか政治に対して。あります、あります。あ、なるほど、そういうことなんだ。若い人は多分、若い人もだからやっぱり日本と見るともう全然違います。なるほど、なるほど。今スコットランドでできるようになったんです。あ、これなんかこっち日本ってパスポートが、パスポートってこの日本はもう独特で、日本のパスポート持ってたら一つしか取れないんですよね。複数のパスポートが持てない。それで今、私、まあ、日本人のそのコミュニティの中で、日本の政府の方にそのパスポートが複数持てるようにしたいっていう署名でこう出してるっていう活動をしてるんですけども、なるほど。スコットランドでできるようになったんです。私今までずっと10年、十何年住んでて持てなかったんですね。市民権がないと持てないので、市民権を取るためにはパスポートを取らなく、イギリスのパスポートを取らなくちゃいけなくて、英国のパスポート。英国のパスポートを持つっていうことは、日本のパスポートをもう、諦めなくちゃいけない。なので私はもう日本のパスポートを保持するために市民権は取ってないでずっと来たんですけど、でずっとだから選挙には行けないだったんですね。ところがスコットランドに来て去年でしたっけ、紙来ませんでした、来た、登録しました。外国人でも住んでる人は参政権、全部の選挙じゃないんですけど大きいやつだけでしたっけ、大きいやつ、そう、でも十分に制限できる、そう、あーすごい大きい、それが来たのでもうすごい嬉しい。いろんな面でスコットランドはイングランド政府と結構反対って言ったら言い過ぎですけど、違う方向向いてるというか、どっちかっていうと比較的になんか北欧よりっていうか、あーなるほどね、黒 EU だ、あー多分あわよくば独立しようと思ってる、なるほど、なるほど。なるほど。あわよくば。それはね、思いましたよね。海外から、要は EU から来てる人たちとかもすごくいっぱいいるので、で今、独立の話もやっぱり出ているので、そういうことですね。すごい。なんか住んでる身としては、独立すればいいじゃんって感じですか？それはどうなんだろう、自分はこの人にここで言っていいのかどうか。あ、そうなんだ。なるほど。
まあ、興味持って見てる感じですよね、うん、面白いですよね。ものすごく面白いことですよね、国が変わるっていうのは。ひみさん、あのコメントが来てるので、うんうん、あ、はいはい、紹介しますね、はい。北川さん、こんばんは。こんばんは、いつもありがとうございます。ありがとうございます。アキウィリアムさん、うん、先生の地位が高い、だから先生の質も高いんですかね。北欧かな、うんうん、どっちが先かわからないですけど、でも、うんうんうん、あの私が日本で教えてた、フィンランドからの留学生は、うんうんうん、あの大学、現地で大学院生だったんですけど、教師になり、うんうんうん、教師になる人はまず大学院まで出るのが普通っていう。なるほどね。で言ってました。北川さんはスカンジナビア半島の国々にまで言及されていて、実にワールドワイドだと思います。ありがとうございます。面白いなと思って。スカンジナビアって言葉が出てきたときなんかちょっとなんかすごい会話してるわ。北欧の議会では議員は名誉職だと思います。北欧ではね。まあでもどうなんですかね。世界的に見て議員っていう職業は名誉職なんですか。なんでしょうね。こっち国によってやっぱ受け止め方が違うのか。でもどうなんだろう。でもこっちマスコミ、あのマスコミ、ジャーナリスト、ジャーナリズムもすごく強いので、叩かれる時はものすごい叩かれ方をしますよね。だからそれを見るとそれが名誉職なのかって言ったら、なんか、これだけ叩かれるのかっていう、思うと、そういう感じではないんじゃないですか。どうなんだろう、ちょっとわからないですね。でもちゃんとそうやって監視の目があるというか、政治に対してそのしっかりマスコミが役割を果たしているっていう現れでもありますよね。なんそれは多分そうですね、うん、強いと思います。こっちはマスコミ、うんうん、やっぱりどんな人でも何かを見つけたらもうすごい追及をの仕方をしますね、こっち。例えばなんかでも何その日本って要はタレントさんとかが叩かれたりすると思うんですけど、それとはまた違う感じなんですか。違うと私は思います。なるほどね、うん、逆にそういう人たちは別にみんなどっちでもいいって感じですか。ニュースになるんですか。いや、日本ほど、あの日本のワイドショーのような感じでないですね、やっぱり。まあ、よっぽど有名なね、モデルさんとかこの有名な人がなんかまあなんかあったっていう時にはまあ報道はされますけど、それがずっと続いてその人がいつまでもカムバックできないのかって言ったらそうじゃなくて、みんなやっぱりある程度リハビリをしましたとか何をしましたってやって戻ってきて、その人が認められていれば、才能があってみんなが認めているんだったらもう全然普通に戻ってきてまた活動するっていう感じ。ああ面白いですね。なんかなんだろう、ちゃんとなんだろう、ちゃんとした役割を果たしてる感じはしますね、メディアがね。やるべきことやってるっていうか。そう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 。なんかちょっとね。なんかちょっと日本のメディアはあれですよね。芸能人の叩きすぎというか、もう見苦しいぐらいな感じにやってるけど、政治家はね、そうでもない。そうなんですよね。どっちもいいとこはなんか結構叩いちゃって、案外なんか伝えないといけないこととか、ね、うん、伝わってないことって結構日本ってありますもんね。うん。うん、そうですね。アキウィリアムさん、ウィリアムズさん。日本ももっと外国人に多くになってほしいです。そうだな。そうな。やっぱ参政権まではなかなか行かないですよね、日本。そうですね。働くところもね、すべてが、なんか、ね、ゆっくりゆっくりですよね、進むのがね。あ、山本彩さん、イングランドから視聴しています。外国籍者の参政権について知りませんでした。もう、イングランドの方からコメントいただいてます。でも、イングランドはまだ参政権は与えられてないんですかね。スコットランドは。
日本人多分そうだと思います。なるほど。やったっていう形で私があのロンドンに住んでるお友達に伝えたら、うんうんうん、みんなびっくりしていたので。なるほど、ね、うん、なんだ。じゃあ先駆けてっていう感じですね、国内でもですね。北川さん、イギリスでは二重国籍は認められていないのでしょうか。一部職業、オラクル、神から託されることという考え方があり、プロフェッショナル、ギフテッド、プロフェッショナル、プロフェッショナリズムが担当する教師、牧師、医師、教師、弁護士、建築士などは一国籍のみ所持である必要があると思います。ちょっとごめんなさい、よく難しかった。もしもである一で国籍じゃないとダメってこと。質問としてはイギリスでは二重国籍は認められていないんでしょうか。ここはどお分かりになりますか。イギリスではイギリスは大丈夫。イギリスのパスポート、日本が、日本側が、日本側がダメなので、日本人の人が複数で持ってない。だから例えば、そうですね、南アフリカと、オーストラリアのとイギリスのパスポート 3つ持ってますとか、そういう人たちはもうたくさんいますね。なんかね、やっぱ日本人からするとパスポートは1個でしょっていう感覚がやっぱ強いですよね。でもやっぱそうなんですね。何カ国も所持できる国もあるっていうことですね。その国、多分世界的に見たら多いと思うんですよね、そっちの方が。だから、先進国っていう言い方、今どうなのか、まだ大丈夫なのかな。そういう国で、その、複数持てないっていうのは、あんまり。多分ね。でも、アメリカはなんだっけ、アメリカ複数持ってるの。アメリカはどうなの。アメリカ側は大丈夫のはずですよ。日本が絡んでくると、子供が大人になった時選ばないといけないけど。でも、そのパスポートをいくつ持つかっていう問題は、あれですよね。特に子供が、その生まれた時の状況とかによって、その複数持ってる場合で、大人になった時に、その日本のパスポートが混じってるせいで、こう選ばなきゃいけないってなると、国籍ってアイデンティティの一部なので、その人が何であるかっていうアイデンティティの部分に国がそれを口出しするっていうのはおかしいんじゃないかっていうような感じで認めてることが多いんじゃないですかね、世界的に見ると。確かにそうですね。やっぱなんか、どっか日本なんか得しましたってそういう問題じゃなくて、なんだろうな、ハーフの人ってたくさんいて、なんかどっちの国籍もやっぱりあるわけで、でもただ日本人ってやっぱ日本人っていうものが確立しすぎちゃってるから、その、ミックスですっていうところが結構許容できる範囲が狭いのかもしれないですね。国籍制度があるので、なんかそれがネックになってるんじゃないかなっていう気はしますけどね。複数国籍あった時に。そうね、戸籍そうよね。そうかもしれない。戸籍って珍しいんですよね、戸籍制度ってね。日本の。東アジアの制度ですよ。っていうことは、なんだろう。生まれましたっていう届け出とかは、しないってことですか？これ自体が存在し、どういう、出生届はしますよね。します。しますよね。それが一生涯の、なんかすごい大事な証明書で。両方で
しますね。両方で日本、こちらで、こっちで、うちの息子はこっちで生まれたんですけど、はいはいはい、こう証明を出して、で、日本の大使館に行って、大使館の方にも生まれましたっていうのを出す。だから、今の現段階では、息子は2つパスポートを持ってます。日本とイギリスで持ってるんですね。で、こっちのルール、日本のルールなんだっけ？日本のルールか。ルールで21歳、今現段階で21歳になったら、どっちかを選んでください。そういう風になってます。今のところ息子に聞いたらイギリスって言ってます。うちの子供は日本で生まれたのでイギリスの出生届はないんですよ、うんうんうん、日本で日本の政府に出生届を出して、うんうんうん、その後それを翻訳したものとかいろんなの使っていろんなのっていうか戸籍とかそういう必要なのを揃えてイギリスのパスポートを日本にいたまま取ったの。で多分イコさんの息子さんが結婚してイギリス人じゃない人と結婚してもその子供はイギリス国籍持ってるんですけど、お父さんイギリス人だから、うちの子供はイギリス人でもあるんですけど、結婚した相手がイギリス人じゃない場合子供に自動的にイギリス国籍は与えられないんですね。日本で生まれたかイギリスで生まれたかっていうのでそのイギリス国籍の種類が違って、へえー、そうなんだ、そうなんだ、複雑ですね、ありがとうございます。あっちさん、フィンランドやオランダの教育が日本ではとても良いとされていますが、実際イギリスの良いなと思う教育についてもっと教えていただけると嬉しいです。小林さんの方はお子さんは今何歳なんですか？今3歳なので、私が経験で分かるのは幼児教育のことだけなんですけど、いいなと思うのは保育士さん男性結構多いことですかね。なんていうか、いろんな遊びができますよね、その女性の保育士さんだけ。あ、パワーがないとできない。あ、なるほどね。とかですかね。あとは、一応他に思いつかないですけど、あとはでも幼児教育の無料の制度、無料というか費用を援助する制度がありますね。日本もある。その幼児教育の制度っていうのは、どんな感じですか？何歳から幼稚園に入ってとか。日本みたいに保育園とか幼稚園とか区分けがなくて、ナーサリーっていう一括りで、それがまあ公立か私立かになってて、で、私立の場合は何歳からでも預けられます。公立って3歳からだけですか？ゆくこさん。公立は3歳から始まりますね。はい、そうそう。公立は無料で行けるところですけど、ほとんどの場合。で、3歳からなってますね。で、5歳になるまで幼児教育で、5歳になったら小学校ですけど、でも早生まれの子供は、生まれた月のタイミングによっては、その小学校入学を遅らせることもできます。幼児教育っていうのはもう何ですかね。本当に何だろう、早期の教育と考えたらいいのか、それとももう遊びの場というか集団生活になれる場みたいな感じで認識されているのかっていうと。どんな感じですか？それは日本と似てると思います。2歳ぐらいまでは遊びがメインですけど、小学校上がるのが近くなるにつれ字を書く練習とかもしたりするみたいですね。ちょっと続いていくこさんは、今小学生のお子さんがいらっしゃるんですか？
そうですね、小学生、うん、いや日本でいうと小学校3年生ですね、うんうんうん、いかがですか、なんかシステムというか、まあ、今ちょっとオンラインだと思うんですけれども、以前学校に通っていた時とかってどんなシステムだったんですか？システムはですね、普通、まあ、変わらないって言うと、まあまあ自由ですよ。自由。日本のクラスの中と比べると、やっぱり違いますよね。でもやってることは同じ。まあカリキュラムは全然、早いですね。多分こっちの方が、算数なんて特にそうなんですけども、進むのが早いんですよ、ものすごく。でも、全部少しずつ触れていく。ちょっと触れたら次のステップに行くっていうので、だから定着度としては多分日本のカリキュラムでやった方が、算数で行くとすごくわかりやすいので、身につくんだと思います。で、私の夫もこっちの人ですけど、日本の算数のやり方の方が分かりやすいし、定着するやり方だっていうふうには言ってますね。だから結構聞きますね、その話が。聞きますかね、うん、なんかやっぱ日本の教育制度って結構叩かれがちなんですけど、うん、日本の教科書システム、うん、教科書に関してはすごくよくできているっていうのは、結構いろんな国の駐在されてる方とかもおっしゃっていて、結構海外だとなんかこう螺旋階段をね、登っていくように、ちょっとずつ触れてどんどん次に行くから、うん、なんかこれで分かるのかな、理解できてるのかなっていう不安があるみたいな話を聞いたことがあって、うんうん、確かにそうだなと思います。なんか日本はちゃんとその単元をやって、うん、その上に次を積み重ねていくじゃないですか、うん、なんかそこは結構違うし、日本の教科書は確かによくできているなって私も思いますね、うん、教科書がね、ないです。こっちもそう、教科書がないので、本人に聞かないと何をやっているのか、今どこの何をやってるのかっていうのを見ないと本当にわからない、なので親によっては、その一応カリキュラムで出てるんですね。キーステージ1とかキーステージ2っていう形でこうカリキュラムが出ているので、もう親が自分で、その今自分の子供がじゃあキーステージ2にいるってなったら、その2のどういうことをどれぐらいまでやったらクリアなのかっていうのをこう確認しながらいかないと不安、特に日本から来たこういう私たちみたいな日本の教育を知ってる人間としてはすごく不安な部分はありますよね。なんか宿題とかは普通にあるんですか？宿題はありますね。でも低学年、低学年の子たちはもうほとんどないです。例えばお家でこの本を1週間かけて読んできましょうとか、そういう宿題ですね。あとこっちはそうですね、平日に出ます。平日にその宿題が、出るんですけど、1週間の中でこれだけやりましょうって言って、だけど大きい休みの時に出ないんですよ、夏休みというか冬休み。おー、いいですね。楽ですね。そうだから、そう、子供にしてみればいいんだろうけど、この時間がある時にやったらっていう、そういう部分ではやらせることが難しいですね、うちは。逆に何やるんですか？なんかサマーなんだろう、研修とかなんかありそうだ な気がするんですけど、何にもないのか。いやいや、でもそういう課外活動はもういろんな民間の人たちもいろんなところであるので、そこに1週間行ったりとかって。でもなるほど、勉強で行くって、あ、でもあるか、ありますね。大学が主催して、小さい子たち向けに、小学生向けに、そのサイエンスの科学のとか、そういう勉強とか、あと、ドクター、その大学が主催するっていうのは、なんか近い、身近なのはあります。そういうのに行って、あ、大学の、なんて言うんだろう、
大学の中でそういうのをやるので、うん、身近になるというか、うん、そういうのは結構いっぱいあると思いますね。なんていうか、そのなんか テストとか、なんだろう、成績とかあるんですよ。要はなんか日本ってさ、ガリガリこう勉強して暗記してみたいなのをね、まあちょっと今変わりつつありますけど、まあそれが主流だと思うんですけど、まあなんか成績とかその辺ってどんな感じなんですかね。成績、テストとか、暗記物が多いとか。いや、何やってるんだろう。でも、大きいテストっていうのはあるんです。こっちは、言葉が違う。私、スコットランドとそのイングランドのシステムが違うので、どうしたこと、イングランドの方に行った方が長いので、なんですけど。でも、名前、呼び方は違うんですけど、2個、2つこっちで大きいテストっていうのがあって、その1つが、小学校修了時点で受ける、GCSE っていうテストがあって、なんか全国統一テストみたいな。で、それでもう12科目とか、すごい科目がある中から、大体9から10、10、11ぐらいを選んで、それを、受けるんですけど、その受けるためのに、その2年ぐらい、もうそのために費やすんです。2年、学校に通いながら、はい、先にじゃあ、この科目を私は GCSE で受けます。じゃあ、その科目に向けての、授業を取って、その1年、2年かけて、その、勉強をして、こっちでいう義務教育が終わる。義務教育が終わるのが15歳、16歳で終わるので、そこで、終わる年に受けるんですけど、その結果っていうのは、なんだろう。一生必要になるというか、就職をするにも、大学のその上に進むためにも、その GCSE の結果っていうのは影響するんですね。そこから、次の、まあ、カレッジっていう専門学校が、今度そう、大学に進学したいっていう人たちは、さらに2年間、大学に向けての勉強。で、大学に行くときに A レベルっていう、その、大学に入るための試験があるんですけど、それは3から5科目ぐらい、そんな十何科目もないんですけど、それを受けて、でその結果で自分がどの大学に行けるか。日本だともう大学どこに行きたいって大学を決めて、もうそこじゃないですか。だからそこがダメだったらダメっていう風になるじゃないですか。でもこっちはその結果で、分かりやすく言うと、A を何個取ったら、もう このトップの大学、一番行きたいところに行けます。B、A が少なくて B がこれぐらいだったら、じゃあここら辺に行けますっていう、自分の取った結果で行く大学が、受け入れてくれる大学が変わってくる。もちろんこう出すんですね。結果を出して、ここに、あなたのところに行きたいですって出すんですけど、その大学側が、ちょっとこれだけだったら足りないからって言って、ダメですっていう返事が来る場合もあるし、はい、大丈夫ですよっていうふうに来る場合もある。いくつか大学にこう出して、大学に直接じゃなくて、そういう機関があるんですけども、そこの機関に結果を出して、それで大学側がオファーを出してくるって感じですね。ちょっと整理すると、小学校はグレード何までが小学校とか、なんかこう、システムは小中高じゃないんですかね。小学校を、中高がセカンダリーっていうので一緒になってる感じですね。で、こっちが P7 までだっけ ?P7 までですね。P7 までなかったでしたっけ、気のせいかな。1年生から7年生まであるのかな。7年生までが小学校、スコットランド。
イングランドはレセプションっていうのがあって、イヤーワン、イヤーツーって行くんですけど、で多分イヤーシックスかな、イヤーシックス、イヤーセブン、イヤーセブンないのか、イヤーシックスかな、そこで、なんか、うん、ごちゃごちゃになる、そう、だけど、小学校、中高、学校ね、そう、うん、中高がセカンダリーっていうふうに言ってますね。ことですね、それでそれ終わるのが15、16歳で終わる形。あ、ということは、もう高校生まで出るのは15、16歳ぐらいで終わっちゃうってことですね。そうですね。でそこから大学に行く子はさらに勉強してっていう。さらに勉強して18歳、17、18歳。だから年齢的には同じぐらいになるのかな、日本。なるほど。ということはやっぱりこう日本も高校受験のためにこう勉強するような感じで、小学校からの内容を15、6歳でしっかり勉強してテストを受けてその後の進路っていう感じになっているわけですね。義務教育修了試験みたいな感じですね。だからこれ仕事就職するときも自分が例えば仕事にをするときもその結果のいくつ以上とかなんかあんま載っててますね。実質結果で何々この科目は何々以上とかっていう風に出してくるようなところもあります。結構厳しいですね。厳しい。シンガポールもそんな感じって言ってましたね。小学校の卒業試験がその後の人生を決めるじゃないけど、なんかその試験の結果によって選べる職業が変わってくるみたいなことをおっしゃってましたけど、まあ、近いようなものがあるかもしれないですね。結構みんな必死でやってる感じなんですよね。そのための勉強、そのでかい大きな試験のための勉強、みんな結構、まあなんだろう、親もわかんないけど必死で。あ、そうなんだ、なるほど。っていうか、あれですね、だからどこの小学校に子供を入れるか、もう小学校か私立っていうお金持ちでもあるけど、なるほどね。公立に入れる場合、公立のそのレベルがいろいろある。怖いとか良くないとか。だからその、小学校は地域で、そう住んでるところで学区があるから、その、なるべくいい公立に入れようと思ったら、その公立の学区に住んでないといけないわけですよ。ある程度前から。そっからスタートですよね。日本も同じようなとこありますよね、公立の学制度って、やっぱりいい学校っていうかね、ここに入れたいっていうのがあったら、そこの地区に引っ越さないといけないとかっていうか、なるほどですね。ちょっと、コメントをご紹介すると、イギリスは飛び級制度が存在するイメージです。ここら辺いかがですか？飛び級はできる。どうなんだ、私よくあんまりそこ詳しくわからないんですけど、ただそれは飛び級っていうのは小学校の中でとか、なんかそういう、でも例えば大学を受験する年齢とかが絶対この年齢まで到達しなくちゃいけないっていう感じではないと思います。若いでも1年とかそんなもんですけど、1年2年とか若いうちからこう入っていくってる人たちもいますね。ただどういう仕組みでなってるのかあんまり詳しくはわからないですね。大学によるのかもしれない、学校によるのかもしれないですし、どうなんだ、スコットランドはどうなんだ、わかんない。どうなんでしょうね。あと、関係ないかもしれないですけど、イギリス全体ですよね。イギリス全体、大学は私立がないっていう。ああ。国立のみ。国立。っていうのは日本です。なるほどね。安いんでしたよね、学費が。スコットランドは無償ですよね。スコットランドのところ。今のところ。今のところね。スコットランドはゼロです。なるほどね。でもイングランドは安い、どれぐらいなんだろう、ね、イングランドで年間9000ポンド、
それが一番安い、うんうん、今いくらぐらいですか？1ポンドいくらぐらいなの？ここ、私の計算9000ポンドだと50万ぐらい約70万ぐらい、うんうん、これは年間ですか？年間です、年間、年間です。それだと結構日本と50万ね、うん、1年ね。あー、そっか。じゃあ物価がやっぱり高いので、そのせいだと思う。でもそう、多分、いやでも9000はだから一番低いっていうか、ボトボトあの、うん、それ以上も3と、もうものすごいそれ以上のところもありますし、多分海外からやっぱり海外から留学してくる、海外から入ってくる人たちはもうものすごいそれ以上払わないと、はい、価格設定が違うので。そう、価格設定が違う、でも国立でですよね。国立で、あ、そこで稼いでるんですよ大学は海外から留学生入れてお金がほがほ。そっか、そうなんだ。はい、ありがとうございます。北川さん、 A レベルはオックスフォードやケンブリッジ大学に進学しようと思えば必須事項だと思います。ロンドン大学は私立だったような。さっきのテストの A レベルは、まあ、トップレベルの大学に行くには必須ということですね。まあ、そうですよね。そうなりますよね。まあ、大学に、うん、行こうってなったら A レベルは受けなくてはいけない。じゃあやっぱり結構学歴社会的な要素も強かったりするんですね。そんな感じしますね。なんか学歴社会っていうか、うん、結局突き詰めて言うと階級社会ですよね。すべてのランクを得てて、そのランク通りの品質のものが得られるっていう。だから安くてこんなにいいものがっていうのはないです。日本ではあり得るんですけど、ないです。なるほど。そんなイギリスの方々のなんかこう幸福感とか考え方とかについて、感じられることってありますか？幸福感なんですかね。どんな時に幸福だと感じるかっていう意味ですか？あの、私たちのこのグループはですね、世界と教育と、なんだっけ、幸福っていうテーマで、いろいろお話を伺っていて、なんか、まあね、あの、なんだろう、みんなその時に幸福を感じてるとかっていうことではないと思うんですけど、何かこう、重きを置いているというか、優先されることとか、なんかそういうのがもしあればお伺いできればと思うんですけれども。高いな。あと幸福感につながるかどうかわかんないですけど、あとイギリスだけじゃないとは思うんですけど、なんかカードを送る文化があります。なんかっていうと、そのカードをこうちょっとどこと書いて送るっていう。なんかじゃあ今もそういうのが残っている。なんか、そうですね。メールとかではなくて。もう普通のコンビニとかの規模のスーパーみたいなところでも必ずカード売り場はありますね。そうなんだ。それを結構みんなじゃあ買って送ってるんですね。送りますよね。ひこさん。ね。ね。やっぱ手書きのメッセージカードをもらったら嬉しいですよね。あとカードを飾りますよね、もらったらね。日本はね、なんかあの年賀状文化がもうかなり
ね、衰退してきて、年末の郵便局は大変そうですけど、まだじゃあ手書きのカードを送るっていう文化、しっかり残っている。うん、まあ、そこに何だろう。どうぞどうぞ。そう、私、そう、ずっと幸福度をすごい研究していて、幸福度ランキングをすごい見て、で、幸福度ランキングの高い国巡って旅とかしてるんですけど、で、イギリスめちゃくちゃ気になって、今見たらすごい高いくって、なんだろう、ちょっとびっくりしたというか、結構競争がある社会って、なんだろう、幸福感ってなかなか難しいと思ってるんですけど、まあでも、まあ、このランキングって結構その社会的にその満足感で、要は社会制度がいいかみたいな話の幸福度ランキングなので、なんとなくは、はい、理解できたんですけど、でもそういう国の特徴って結構なんだろう、自分の意思が通る、自分で決められる社会、多様性がある社会だっていう特徴があるんですけど、その辺ってどうですかね。なんかなんだろう、日本って結構いろいろ規則が決まってたりして、なかなか飛び出すことが難しいっていうか、こうレールの上を歩いていくような感じもあると思うんですけど、結構自由なんですかね、社会として。やりたいこと やれるとか、意見は尊重されるんだろうなっていうのは、その子供のその、お医者さんの対応を見て思ったんですけど。私、こっち来て最初びっくりしたのは、BBC ってテレビの、チャンネルで、子供向けのチャンネルがあるんですけど、そこで、いろんなタイプのプログラムあるんですけど、その主人公というかスポット当たる人物が、いろんな人が出てくる、なんかそのキラキラした人、なんていうかないろんなタイプの、例えば、視覚障害がある子供がなんか主人公のキャラになってる番組だったりとか、いろんなところでその出てくる人たちがいろんな背景を持った人になるようにすごい気をつけて設計されてるなっていうのは印象を持ちました、多様性に寛容、LGBT をこう解放運動というか、なんかそういうのがあったりとか、結構そういう国が多かった、多い印象があるんですけど、多様性にはそうですよね、多分やっぱり、EU、まあ、EU 離れちゃいましたけど、EU の一部があったり、あともう ロンドンとかも本当にアメリカのニューヨークが人種のるつぼってよく言ってましたけど、ロンドンも本当にそんな状態なので、もう自然にそういう風になっていくとは思うんですよね。ただし幸福感ってそう聞かれていろいろ考えてはいたんですけど、多分そう10何位とかじゃないですか、イギリス13位とか14位とかで、そうですね、はい、で日本がなんか60何位とか、そうですね、はい、60位ですよね、はいはい、そうなんかそう、わかんないですけど、なんかまず家族をとても大事にするというか、なるほどなるほど、私はそういうふうに、まあ、日本から来てそういうふうに感じますけど ね、だから全てのそういう企業とか、どんな大きいところで働いてる人とか、どんなまあ役についていても、なんか家族に何かがありましたって言った時に、それをなんかで帰りたいって、今すぐ行かなくちゃいけないってなった時に、それにこう待ったをかける、まあ、かけられないというか、なんか行ける、そっちの方がもうその権利があるというか、なんて言うんだろう、そういう雰囲気はすごくあるんじゃないかな。なんか家族を大事にする部分での幸福感っていうのに、なんかであるんじゃないかなとは思いますよね。でもまあそれもいろいろね、いろんな、あ、そうですね、まあそうですね、あとはどうなんだろう、教育、私は日本からこう来たので、教育の部分で結局どうして私がこっちに、私たちが、夫と一緒にこっちに住むかっていうことを、その決めた理由の一つとしては、やっぱり
子供ができて、うん、じゃあ どっちの国でこう育てて行きたいかって思った時に、私は日本人で日本で育ってきたけれども、こう客観的に今外に出たらやっぱり客観的に見れるようになって、うん、でやっぱこっちの方が、うん、なんか、いろんな機会、オポチュニティ、機会がなんかなるほどいっぱいあるなるほどような気がしたんですよね。なるほど、まあ、どう転がろうとそのい、うんうん、どういうその教育の仕方がいろんな機会をこう得られる環境というか、学校もそういう土壌というか、なんかそういう感じがして今こっちを選んで住んでるって感じですよね。めちゃくちゃいい話聞けた気がする。今日すごい、ね、濃い、ね、今日めちゃくちゃ面白いんだけど、うん、面白かった、ありがとうございます。でも、ね、じゃあ、そろそろ、あ、ごめんなさい、もうお時間ですから、はい、あ、いいですよ、大丈夫です、うん、ぜひ最後いやいや最後で、いや日本を全然否定してるわけではなくて、日本のいい面もすごくあるのは、この出てきて外に出てから見えるっていう、わかる、それがすごくありますよね、外に出るあります、そこもあるので、なんか日本の方で聞いてる人がなんか日本はダメだとか、そのそういうばっかりには全然そういうつもりは全然ないし、それはない、なんか海外を知れば知るほど日本の良さも見えてくるっていうのはすごくよくわかりますね。なんか案外そう、なんかやっぱり日本めっちゃ好きみたいな人ってで結構女性に多い気がしてて、なんか、うん、そう、なんかそれすごく私好きな、なんか好きだったりします。やっぱりね、あの過ごしやすかったりとか、あとなやっぱりそのなんだろう、清潔感の、まあ、さっきお話しされたことがあって、やっぱり女性にとってはめちゃくちゃ大事じゃないですかやっぱそれとかもね、すごく、うん、日本はすごいなって、好きだな、すごいですよ。だってやっぱり今回のいまだにFacebook で日本の友達とか、今日ここでなんかランチしてきましたとか、え、外食できんだっていう、安全にね、それがすごいですよ。みんなちゃんとマスクしてるし、まあしてないですからね、こっちの人は。あ、そうなんだ。まあ面白いです ね面白い、いろんな話が聞けて楽しかったじゃあですね、最後に、お二人からお知らせがありますので、小林さんよろしくお願いします。お知らせですね、まあちょっと日本で出たことの紹介みたいな感じ、はい、最後なんですけど、その日本語教師やってた関係でこういう外国人向けの教科書を、うん、あの日本で出版しております。こっちは、改訂版で、前の版は1万部で、こっちは大体3万5千ぐらい。へえー、すごい、すごい。あとは日本語の教師になりたい人向けのこういう本とか、本格的これでこういう本で売れております。はい、そんな感じですね。あとは、まあ、ハンドメイドのこれもなんですけど、かわいい、こんなカバンを作ったりだとか。おりますので、興味あったらあのウィージョイズで検索してみてください。あとでリンク貼りますので、うん、あのコメント欄に貼っておきますね。お二人のイベントは大丈夫ですか？あのイベントはですね、まだ詳細決まってないんですけど、日程は未定ですけど、そうですね、取り上げる本は、僕はアフリカに住むキリンと言いますっていうタイトルの、小学校低学年ぐらい向けの児童書なんですけど、うん、岩佐めぐみさんっていう著者の方が直接あの読み聞かせをその一部抜粋してしていただけるような会にしようと思ってます。それはオンラインで誰でも参加できる会ですか？オンラインなんですけど、まあ、時差があるので、うん、こっちの子供たち向けっていう体でやるので、ちょっと時間が合うかどうか分かんないんですけど、でもオンラインはオンラインです。あ、
はい、わかりました。ありがとうございます。今日ちょっとすいません、コメント全部読み切れなかったんですけれども、たくさんね、コメントいただいてるので、後でちょっとわかる範囲でお答えいただけたらと思います。よろしいですか、お二人、お願いしても。はい。では今日はこの辺で終わりたいと思います。皆さん今日はありがとうございました。また来週、来週じゃない、次回もよろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあこの辺で失礼します。失礼します。